じゃんじゃじゃーん、のび太のパパヒパジャマがね、全然印象ないんですよちょっと襟がちょっと違う、襟がちょっと袖か腕まくってるか背中のシーンしかなかったんだよラチューバーのアジャイです。コンコンピゾーです。はい、前やったじゃないですか、ジャイアンシャツ選手権。はいはい、ジャイシャツ、ジャイシャツ選手権やったじゃないですか、はい、そのシリーズ、はい、今日もやっていきたいと思うんですけども、はい、あらかじめね、ビードさんにはやりますよっていうことだけはね、はい、やりますよだけ、やりますよっていうことだけお伝えして、はい、どのキャラかっていうのは伝えてないんですよね。はい、そうなんです。だからまだ知らないんで、ちょっとそわそわすごいしてるんですよね。そうなんですよ。予習されたんですか、今回は。一つのキャラクターだけを絞って、もう山を張った、はい、ということですね。もう流れていた、まあ、言ってもそんな選択肢ってないじゃないですか。まあまあ、そうかな。うんうん。まあ来年の映画もあれだし、あ、まあこのキャラが。なるほどね。なあと思って。ちなみに今、のび太とジャイアンはやったんですよね、はい、動画でね、はい。だから残りはしずかちゃんとかスネ夫とかありますけども、うん、まあ山を張ったということですね。山を張って、まあ、出来すぎくんかな。ああ、出来すぎくん絞った。なるほどねちょっとね、あの先にごめん、はい、謝っときますけど、はい、結構難しいかごめんなさい、はい、ごめんなさいなんですけども不安だな、これすげえ難しかったですもん、ね、ジャイシャツいきます。ではお願いします。よいしょー、じゃんじゃじゃーんのび太のパパパパえ、パパって着物のイメージあるけど、これね、え、これ映画の、嘘でしょ、なんか全部初めましてみたいなびっくりした結構これね、でも何個か同じ作品も含まれてます。いや、激ムズ激ムズだね。だってこのなんか、はい、黄色とか1個しかないけど、はい、それもそれすらも出てこない。これね、パジャマなんですよパジャマだったり、この2つなんかパジャマっぽい。あ、そう、この2つパジャマっすね、うん、でこれよく見るのが、こうじゃあこのパパこういうの、あ、これがやっぱり一番この、ね、この印象あるよね、うん、でこの辺はスーツというか、うん、やっぱこのシャツとかネクタイとか、うん、何パターンかあるんですけど、であとポロシャツ系ですかね。ポロシャツそんな着こんなそんな着てたっけこんなに着てるんですよ。日本誕生とかスーツ、この辺のなんか着てたなっていうのはいい線いってますよ。それありますけど、そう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 ネクタイまでは、うん、じゃあちょっとヒント言いながらちょっとずつ解明していきましょうか、はい、うん、よく見るじゃないですか、うん、このよく見るこいつ、はい、これ意外と映画だとね、そんな着てなかったんですよ。あ、へえ。3作品ぐらいでしたね。これは今、数が 1,2,3,4,5,17、うん、17ですけど、全部出てるわけじゃないから、パパって結構 ね、そう、出ない作品もあるんで、うん、もう同じ作品で2種類ってのもあるかもしれない、はい、そんな手法もあるんですか衣装チェンジがあるんですか、パパあるんですよ、あるんです、あるんです。いや、これ1位はいいやっていうのを省いたのもあるんですよ。あ、そんなお色直しがあったんだ。お色直し結構あるんですよ、パパは。だからパパのシーンをまず思い浮かべてみると、はい、なんかありますかね、まあ、魔界大冒険とかは、いいね、あれ寝巻きで、はいはいはい、なんかのび太たちが石像になるところでやってたなって思うんですけど、いいね、そうそうそう、つまり夜ですよね、はい、だから夜のシーンってことはどの服かな、寝巻きっていうとこのパジャマなのか、こっちの、うん、可能性もあるけど、うん、どうでしょうか。でもいい、いい、なんかあれはなんかね、いい パジャマとか青パジャマ、いい推理したりするんですよね。え、青パジャマでいいですか、はい、キパジャマもありますけど、キパジャマがね全然印象ないんですよね、そんな派手な服。そうなんですよ、でもやっぱ夜のシーン、そう、その推理の仕方はいいですね、うんうん、青は、魔界大冒険、青は魔界大冒険、デュルルルルルドン、はい、青は、はい、違います。1個目で外したらもうおしまい、この企画はおしまい、もう分かんない、じゃあもうこれは言っちゃいます。これはですね、宇宙開拓士です。宇宙開拓士のパパ、ああ、ご飯、晩ご飯食べるときですか、パピ君たちと。パピ君って宇宙開拓士です。あれ。リトルスターウォーズ、宇宙かぶり。あ、宇宙かぶり、はい。映画では出てこないです、パパは。あのリトルスターウォーズ。あ、そうか、そう、あれ原作ときご飯一緒に、うん。チャミーが畳どんどん、発動時に、はいはい、どんどんってのび太が 夜中に、わーみたいな感じになったときに、うん、パパとママがどうしたのどうしたのみたいな感じで、うん、来た時だったから。そのシーンはなんか分かります、うん、なんかママとなんか、あ、うるさいなみたいな。うん、そう、どうしたの、早く寝なさいみたいなシーンあるでしょ。うん、そこはあったけど。これこれ。確かに、ね、確かに、ね、確かに、ちょっとペンの関係、ちょっとね、色の濃さとかは違ってきますけど、うんうん、これで宇宙開拓士のですね、はいはいはい、ちなみに宇宙開拓士でもこれ着てました、はい、これも着てましたけど、はい、あと2作品でもこれ着てます、はい、じゃあ一回これは宇宙開拓士ということで成仏しましょうか、はいはい、魔界大冒険はじゃあこ、でも黄色のイメージもないんだけどな。あ、でもいい推理ですよ、
この青のイメージですけど、ちょっと薄い水色のパターンで、中にちょっと白いの着てるっていうパターンもあるんですね、はいはい、これがね。スーツはね、これはちょっと覚えてます。おこれはね、あのブリキのラビリンスの時もなんかこの辺の着てた気がするんです。なんか青いなんかスーツ、あれも仕事帰りだったと思うんで、ホテル取ったよみたいな感じの時がなんかね、スーツであの時登場してた気がするんですよね。スーツっていうとまあこの辺ですけどね。でも青かったイメージがあるんですよね。青スーツ。これブリキ。青スーツは大魔教です。これはもう仕方ない。マジで分かんないと思います。え、大魔教のこの犬今日からうちで飼うんです。ママよく許したねーのシーンです。写真見せますね。写真。ママがよく許したねーのシーンですね。来てる。かわいそうな犬をね、できないでしょっていうシーンですね、うん、はい、いいんだよ、ママがいいんならいいんだよ、君さえ良ければのシーンですね、うん、はい、さあ、そんな中、じゃあ日本誕生ですわ、はい、日本誕生はね、そうですよ、白だ、この3つは間違いないんですよ。そうですね。で、なんか緑っぽかった気がするんですよね。これですか。はい、日本誕生どのシーンですか、ちなみに。あのシーン、ネズミのとこですね、ハムスターのシーンですよね、はい、はい、お、このシャツは日本誕生です。やったー。すごい、さすがです。やっときた。好きな映画だもんね、日本誕生、はい、やったよかった、やっときた、はい、まあ結構、まあこの流れで言いますけど、はい、ちなみに日本誕生もうワンパターンあるんですよ、これと、ってことはって話ですけど。え、いや、同じスーツ、うん、ってことは上に羽織ってるから。そうそうそう、羽織ってるから、そう、これも日本誕生です。はい、はいはい、ストーブのシーンです。あのラーメンのおつゆの後に、はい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 、ストーブ、あ、ちょっと頭が持っていく、そうそうそう、幻想のシーンですけど、うん、そこで茶色のスーツを着てたんですよ。だからまあこれに上着着たんでしょうね。なのでこれところが日本誕生ですね。あ、でも2つあるっていうのはちょっと僕気づいてなかったですわ。そうなんですよ。いや、だから他にも結構2つあるパターンあるんで気をつけてくださいね。ずるいわ。面白いぞ。ごめん、俺だけかな、楽しみ。脳が今ぐでんぐでんになってます。そうなんですよ。のび太の恐竜はベタにこれだと思うんですよね。お、もうこれか、パパが裸のイメージがあるんで。あ、お風呂のシーンですよね。茹で上がっちゃうよ、恐竜殺しの。なるほどね。か、もう。さあ、こちらは。正解、よし、のび太の恐竜です。よし、よし。ちなみに宇宙開拓誌でも、さっき言ったけど着てまして、うん、もう一個着てるんですけど、もう言っちゃいます。はい。これは、ブリキのラビリンスでも着てました。これが、あの、ラビリンスの。で、これがあの夕食のシーンですね。あの予約したよ。あれスーツじゃなかったですか、ね、あれもう夕食のシーンだったんで、そう、これ着てました、うん、ビールかなんか飲んでたんですね、はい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 、はい、うん、で、まあ、ちなみに言うとですね、うん、これでまあ3作品これ着てたんですけども、はい、うん、この中にもう一個ブリキのラビリンスがあります。あとパパが出たブリキですか、冒頭ですよ。ああ、はいはいはい、ピエロ動画をよく思い出してください。ピエロ動画に俺絵描きましたよ、あのシーン。え、黄色、おやおや、これですか、黄色、確かに夜のシーンでしたね、うん、夜の、はいはい、寝ぼけパパですね、うん、キパジャマなんでしょうか、うん、違います。あ、じゃあってことは、うん、消去法でこっちということですか。あ、違います。いや、意外とね、寝巻きじゃなかったんです、あの時。あれ、あ、結構服のまま寝ちゃってたって感じなのかな。ちゃんと着替えて寝てよパパ。こうなってくるとスーツじゃないと思うんで、この辺違うんです、うん、スーツはシワになっちゃいますからね、うん、そうそう、だからまあ他のシャツのどれなのか。え、でもほんとね、ごめんね、ごめんごめん。いや、じゃあそれ一回置いておきます。一回置いておきますよ。一回置いといて。パラレル最勇気も食卓囲んでましたね。お、いいね。あのカエルと、はい、ちょっと怖いパパ、ヘビのスープとトカゲのスープ、はい、トカゲのスープのシーン、ね、そうですね、黄緑だった気がするんですよ、ね、おー、この緑と黄緑とありますけど、うん、黄緑ですか、なんか黄緑ぽかったかな。うん、なるほど。黄緑っつってもこの襟元が緑のと白とありますよね。こっち、これパラレル最勇気でお願いします。これはですね、違います。これもう難しいからどんどん言ってきちゃいますか。はい、それともう答えをもう、うん、そうだね、答えです、本当にもう。これはあれですね、宇宙漂流記の幻惑の星で出てきたのび太の幻惑の中のパパが着てたシャツですね。はいはい。これは難しいね。これは俺も絶対分かんないもん、これ。こんなん、これは難しい。ヒント言いますけど、パラレル最勇気の時は、うん、こっちの緑ですね。あ、こっち緑。濃い方です。こっち緑か。濃い緑か。はい。
さあどっちかでしょ。このちょっと、襟元がちょっと違う。襟がちょっと、うん、中の白シャツが見えてるか、うん、見えてないかみたいな感じですけどね。こっちです。根拠はゼロですけどこっちです。これはですね、チェックします。これは蜘蛛の王国でした。仕方ない、これは仕方ない。こっちがパラレル再現でしたね。こっちがパラレル再現ですか、はい、これがパラレル再現ですね、はい、そのトカゲのスープの人ですね、はい、これがパラレル再現で、こっちが、はい、株主の男ですか。そう、株の話をしてる時の食卓ですね。儲かったらのシーンですね、うん、はい、何だったかな、成仏します、はい、これは本当に難しいですよ、はい、茶色のイメージが全然わかんないんですよ、ね、あ、これに至ってはなんか初めて見たぐらいの、もうこれね、本当一瞬、これよく見るとこれ背中なんですよ。背中のシーンしかなかったんでこれ全く覚えがないんですよね。背中のシーンしか出てこなかったんで、あ、ヒント言うと、はい、これとこれ同じ映画ですね。ん、これとこれが同じ映画、黄色と、うん、黄色パジャマ、パジャマ、でもパジャマは限られてきますよね。夜にも出てくるし、うん、他のシーンでも出てくるんですかね、作品をね、一個ずつ思い出していかないとね。パパが出てきて、パパが出る映画を思い浮かべると、どの映画かだけ言おうか。あ、うん、助かります。パパが出る映画を言ってきますね、はい、でもう答えが出たのは言いません、はい、海底祈願場。あの電話でママがパパに海底がどうのこうのって電話してて、ああ、はいはい、なんか危ない、そうそう、危ないよみたいな、はいはいはい、はい、そうそうそう、ってことはでももうこの2つですよね。だってもう会社、会社、会社ってことはもうそうですもんね。そうですね。半袖か腕まくってるか。両方半袖やないかい、はい。ちなみにこっちにはネクタイピンもついておりますので。さあどうでしょうか。まくってた気がする。お、さあどうでしょう。まくってた気が。さあこちらはですね、海底祈願場正解です。ピンポーン。まくっておりました。ね、はい。そうなんですよ、まくってます ね、うん、次が魔界大冒険ですね、さっきも言ったけど、はい、魔界大冒険があるのと、あとは鉄人兵団、これも食卓のシーンですかね、ズシーンズシーンのところ、そう、あの、なんだ、小さな地震が流行ってるんですって、とか、あと釣り堀の話しないでよ、うん、食卓のシーンですかね。やっぱ大体パパって食卓か、うん、ね、食卓か仕事帰りか、仕事帰りか ね、 ね、食卓はでもなんか水色っぽいかな、水色、どっちかですか、はい、お、いい線いってるかもしれないですね、これね。でも、なんか水色、白、水色、白、白、白襟、はい、白襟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 は、す、白襟は創世日記でした。パパ、地球儀ですよのシーンですね。パパ、地球儀ですよのシーンでございました。ということは、こっちが鉄人兵団ですね。ああ、うん、惜しい、でも、まあまあ、まあまあ、でも、うん、難しいな。鏡の話なんてしないでよ。ドカーンってなるシーンですね。はい。大魔教魔界ブリキ、ネジ巻き、南海大冒険か。ちなみにちょっと大ヒントですけど、はい、さっきの大魔教がこれでしたね。はい、スーツ、青いスーツでしたね。ということはです。ということはもう必然的に。そういうことですね。これが大魔教ですね。朝食のシーンかな、そうですね、これ3だから、はい、ああそう、ペコが行儀のいい犬だな、そうそうそう、はいはいはい、あ、そうか、あそこスーツパパがご飯食べてたわ、うん、困ったわ、毎日家でゴロゴロじゃーって、はいはいはい、仕方ないだろう、うん、勉強するんだよのシーンですね。魔界、ブリキ、ネジ巻き、南海ですね。まあ、魔界大冒険のシーンは、はい、夜に家に石が出て、はい、わーってなってる時にパパとママが出てくるのと、うん、あとはあとえってことはごめんなさい、ボロが出た、あとはあとはって言っちゃったね。やっぱ2つあるってことは、そうですね、これですね。え、魔界のあの石のとこってこんな派手な証拠を見せましょうか、パジャマでしたっけ。え、こんな黄色な、いや、そんな嘘だろって思うでしょ、めっちゃ黄色なんですよ。すんごい黄色なんですよね、本当だ、こんな黄色の、はい、で、このボ、初めましての、これはですね、これはね、なんか、これ本当に見覚えが全然ないんですよね。あの、これ食卓のシーンですね、背中のシーンなんですけど、また喧嘩したのか、あのシーンですね。これです。見てもピンとこないっす。のび太くんが悪い、ドラえもんが悪いのシーンですね、喧嘩したシーンです。答え見てもこのパパは全然今、うん、脳に1ミリも僕引き出し入ってなかったです、ね、俺もね、あ、こんなシーンあったっけなって 見返してみてやっと分かったんで、ね、確かに来てはました、来てはいましたでしょ。
さあいよいよ3つに絞られましたね。でもブリキは、ブリキはあのさっきのこのということですもんね。そういうことだよね、さっき言ったもんね。夜の茶色かな、ピエロの、ピエロのシーンというか、うん、テレビを見てるシーンですね。茶色にしましょうか。茶色でいきます。これはですね、正解、あーしブリキのラビリンスですね。薄いモノクロの記憶を今持ってますから、ね、モノクロもうカラーついてないんですよこの記録。いやこれはマジで分かんない、本当ね。南海とねじ巻き、南海とねじ巻きですね。ねじ巻きはクマトラ鬼ごろのニュースが流れて、怖いわねってママと話してて、あでもあ2階にいるから大丈夫だろうの、子供たちに言ってこようかって言って、うんうん、大丈夫ですよ、うん、邪魔しないでって言われてるし、うん、の時のパパと南海大冒険は、でもさっき海かなんかのなんかニュースが流れて、パパが家でゴロゴロしながら、こういう時は家にいるのが一番さみたいなシーンがあるんですよ。まあまあもう半分も消去法みたいな感じですけど、やっぱゴロゴロしてるから、はい、まあ、両方ゴロゴロしてる、両方まあ家でゴロゴロしてるんですよ。なのがねじ巻きっぽいっす。これがねじ巻き、ねじ巻き、こっちでした。ズコいやもうこれは分かんないですよね。ねー、うん、難しいなですね。あ白い、うん、白い、そうそう、中に白いのくて、ちょっとあの水色っぽい、うん、いつもと違う色でございまして、で南海大冒険がね、これパパ史上一番ぐうたらしてんじゃないかっていうこれですね。タバコを吸いながらの、ね、はいはいはい、感じですね。まあ、若干黄色っぽい襟元かもしれない、うん、ちょっとペンがなかったので白にさせていただきましたけども、というわけで以上でパパシャツ選手権が、うん、終わりましたね。お疲れ様でした。誰かのシャツやるって言ったじゃないですか、うん、だから僕の中のまあ予想では、まあ、うん、多分リベンジ伸びたか、はい、でもまあなんかね、お静香ちゃんは多分正直来ないなと思ったんですよ、うん、あ、アジャイさんちょっと性格を読んで、それは分かったんだ、はい、多分黙ってるから絶対来ないなと思ったんで、さすがです、多分ね、出来すぎくんあたりが来るのかなと思ったら、ね、その一個上を言ってました。そうそうそう最初ね、静香ちゃんのママやろうとしたらあんまり出てこなかったあんまり出てこなかったんですよ。あでもさすがですね、いい読みしてましたね。パパ来たか、うん、ごめんね、ちょっとね、はい、意地悪だったんだけど、ね、開けてパパーっとにやりたかった。開けても全然ピンとこなかった、うん、ピンとこなかった。いやでも面白いですねこれね。いや面白いですね、なるほどね、うん、パパか。次ちゃんとスネ夫とか静香ちゃんバージョンもやりたいですね、うんうん、これ最初のこのファーストで皆さんも一時停止してちょっと一回考えてほしいですね、うん、これちゃんとあのヒントとか見ないで一緒に考えてほしいですね、うんうん、はい、最初ので何なのかっていうのを、うん、分かる全部旋回できた亡者がいたらご連絡ください、うん、はい、一緒に飲みましょう。で何%ぐらいねみんな当たるのかっていうのは、そうですね、でも楽しいですね。いや面白いですねこれは、よかったです、うん、はい、そんな感じで素晴らしい問題だった。いや楽しかったです。、はい、じゃあまたね次の動画でお会いしましょう、はい、さようなら。次のシャツは誰かな、誰のシャツでしょうか。ジャイアンのねママのシャツは全部一緒でした。